レンジでこの仕上がり。簡単チャーシュー作るよ。豚肩ロースブロックを使用。味を染み込ませるために穴をたくさん開けるよ。調味料を両面に塗り込んでニンニクを乗せたら冷蔵庫で30分なじませるよ。冷蔵庫から取り出したら600ワットで5分加熱。取り出してひっくり返す。ラップをしたらもう一度600ワットで5分加熱。庫内で10分放置したらゆで卵も追加。ニンニクは潰してタレにするよ。しっとりジューシーな仕上がり。ぜひ作ってみてね。